ありがとうございます。もっとありがとうございます。今日もたくさんのお客さんに囲まれて、いいステージが最後までできるように頑張りたいと思います。続きましてのナンバーは浜田省吾の、今から30年くらい前の曲になります。日の当たる場所という、スローバラードの曲になります。聴いてください。寂しさにたやすく恋に落ちた二人の夜を重ねることにためらうこともなく僕のもう一つの愛の暮らしに
それでは最後の曲になります。僕はこの子の父親ということで、I am a father という、元気のいい曲を最後までやりたいと思います。 1,2,3